どうも、タクチャンネル原タスクです。自分はですね、蒲田でカードショップタクちゃんってお店やってたり、あとゲームマーケットとかでね、ゲーム作って販売してたりします。ちょっと仕事しながらで申し訳ないんですけど、先日あれです、あそこに初めて行ってきたんですよ。シャツキステ図書館ってとこに行ってきたの。ねえ、どんなとこかっていうと、まあなんかメイド喫茶なんだよね、いわゆるメイド喫茶に行ってきたんですけど、ちょっと変わってて、なんか月曜日にそのボードゲームのイベントをやってるってことでね、ちょっとね、ボードゲーム好きとしては一度は行っておきたいというところでね、行ってきたわけです。すいません、仕事しながらで。で、行ったら結構ね、人いっぱいいて、結構ね、カードショップタクちゃん、蒲田のカードショップタクちゃんと同じかちょっと広いぐらいの店内で、お客さんいっぱいでね、もうね、テーブル3つか4つ分ぐらい全部ボードゲームやってるの。結構すごかった。でね、ちょっと名前、レイダさんかな、ちょっと間違ってたらすみません。すごいボードゲームに詳しいメイドさんがいるんですよ、そのシャツキスって図書館で。で、その、確かレイラさんだと思うんだけど、ごめんね、名前間違ってた、ごめんね。その人が、そう、すごいボードゲームに詳しくて、そう。でね、本当はあえて言えなかったんだけど、めっちゃベッキーだったんだよね。これみんな絶対そう思ってると思うんだけど、めっちゃベッキーに似てるんだよ。で、多分みんなに言われてるだろうから俺何も言えなかったんですけど、あえて言うことじゃないなと思って、もうベッキーだったんだよ。すげえベッキーに似てるんですよ。ちょっと今スキャンダルで話題の。そうで、多分みんなに言われてるだろうからね、なんか似てますねとか言うのも、なんか言われて、よく言われるっぽい感じなの。それぐらいすごい似てるってこと。だから何もそこについては触れなかったんですけど、そう、すごいベッキーに似てるね、メイドさんがいて、でその人がめちゃくちゃボードゲームに詳しいっていうね、そういう面白い空間に行ってきたんですよ。でね、でもね、なんか正直行ってよかったねっていうのはね、あんだけボードゲーム好きな人がいて、ああやって集まって、ワイワイやってるっていうね。で、なんか初めて来た人も、なんか、その簡単なルールのボードゲームやって遊んでるっていうところで、ちょっと刺激を受けましてね。ああいう形ってあり得るんだっていうね。ちょっと、すごく刺激を受けて、ちょっと行ってよかったなと思ってます、本当に。まあちょっとそれだけなんですけど、木材を切りながらで申し訳ないんですけど、まあまとめるとですね、秋葉のシャツキステ図書館って場所に行って、そこにね、ベッキーニのメイドさんがいて、そう、めっちゃ似てるんです、しかも。でめっちゃボードゲーム詳しいっていうね。それでまあものすごい大盛況でたくさん人がいて、ちょっとすごく刺激を受けたと、そういうお話でした。はい、今回はここまでです。木材を切りながらで申し訳ないです。チャンネル登録、ツイッターのフォロー、よろしくお願いします。あなたたち